ジャン君もポンちゃんもお集まりいただきありがとうございます。ジャン君はどういたね。はい、じゃあはい。火に当たっておいで。ポンちゃん。ポンちゃん。ちょっとどかそっか。はい。もう秋なのに朝顔はまだ咲いてるよ。結構タフだね。ポンちゃん、何ですかあなた。そしてすぐ隣にジャン君も変なとこに入り込んでる。なんかここにあるもの全部こうやって寄せてくれてんの、ポンちゃん。ポンちゃん、かわいいのね。ポンちゃん、カシャカシャカシャ。かわいい。リラックスしまくりぽいちゃん。お腹触っても全然平気。本当だね。はいはい。かわいい。あん。ジャン君。ジャン君は何機械に挟まれてる。ばあちゃん。ばあちゃん。ばあちゃん、お腹の白いの見えてるよ。何それ。かわいい。あ、落とせば。さあ、朝ごはんに行ってきまーす。どうぞ。はい、見つけたー。はい、ジャン君、ポンちゃん。荷物部屋の一番奥の高いところ、ビビってるね、ジャン君。今日ですね、ジェイコムのおじさんが2人来て2時間ぐらいバタバタやっていたので、荷物部屋のポンちゃん偉いね、ポンちゃんが慰めています。ジャン君はまだ怖がってるね。ジャン君ビビりだね。ポンちゃん優しくし大丈夫だよ。大丈夫だよ。もうこっち来ても大丈夫だから。はい。じゃあ、ごゆっくり、もうちょっと静かになってると来るかな。ありがとうございます。またいただき物でございます。いただきました。今日届きました。よいしょ。どうしようっていうのかな、うん、あ、ジャン君とポンちゃんのやつ。はい。じゃあ、外に出します。はい。よいしょ。まず鶏のこれはそぼろ、削り、あの鰹節みたいに鶏を削ってあるの。へえ、そんなのも。うん、うちの子好きです。そして何も入れないささみだけの玉の伝説、玉の伝説、玉の伝説、前にもねいただいたことがあるよ。なんかいいっぽいやつです。ジャン君、ポンちゃんが喜びます。今はまだ戻ってきていませんが、鶏ささみ、それからニュートロ、とろけるチキンだって。はい。ジャン君、ポンちゃんがチキン系が好きだからね。立派なのが出てきた。うお、巨峰。すごい。巨峰にも程がある巨峰。なんかでかいよこれ。うん。粒でかでございます。中津パープル巨峰系、甘みが強くどっしりした味。長野パープルだよ。うん、長野、中津じゃない。あ、長野か。長野パープル。はい。へえ。すごいね。パック出す？ちょっと。光っちゃって見えない？よいしょ。はい。出ました。あ、すごい匂いが。
いい香りがする。ありがとう。すごい立派。こんな立派なのうちでは買えません。紅玉、はい、紅玉出た。出た。はこのでもでかいね、この紅玉。そうだね、意外と立派な紅玉。紅玉ってやっぱり、原種に近いっていうことで小さめが多いんだけど、その中でもいいやつってことなのかもしれないね。ありがとうございます。これでまた酸っぱいリンゴが食べられるというふうに。よかったね。なんだろう、リンゴも酸っぱくて硬いのが好きだし、夏みかんももう今やないけど、酸っぱーっていうやつ探しております。売ってないんだって。ないよね。うん、果物屋さんが言ってた。そうなんだ。そうです、うん、はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。